山内太一です。関西私大学費安い対決という話をしたいと思います。カンカン同率3金交流の中で学費が安いのはどこかという話をします。なお基準は法学部です。文系の中で比較的学費が安いイメージがあるからですね。そして初年度納入金、入学金と授業料とその他の合計金額で比較します。じゃあまずカンカン同率から、同志社1227,000円、立命館1174,600円、関西学院1138,000円、関西大1217,000円。なんとびっくり、関学が一番安かった。びっくりですね。なんか関学ってすごいお金持ちなイメージあったんですが、同志社より10万円ぐらい安いということで、 なんでしょうこの関学の安さ。安いから親が喜ぶとかですね、安いから行くっていうのは正直選択肢としてありかもしれない。立命館より安いっていうか関西大の方が高い。関学が安かった。参勤交流編、共産107万8,500円。あれ一気に値下がり。てか107万って相当安いですよ。東京の大学だとだいたい120-130万いきますから、共産めちゃくちゃ安いですね。はい、龍谷さらに安かった、102万1,000円です。めちゃくちゃ安いです。日本全国の、まあ、主要な私立大学、総合大学と言われるような大規模私立大学の中ではおそらく龍谷が一番安いと思います。ここより安いっていうのはもうちょっと怪しい感じですね。あまりその全国的な知名度のない、よっぽどの学校でなければここより安いところはない。龍谷だってこれ入学金込みで100万円ぐらいでもいいですよ。102万1,000円、龍谷めちゃくちゃ安いです。何なんでしょうこれ、やっぱり経営が安定してるんでしょうかね。近畿大136万2,300円、びっくり、一番高かったです。で、甲南大127万2,500円ということで、なんと京都の共産と龍谷は100万ちょっとなのに、近大甲南は130万ぐらいかかるんですよ。めちゃくちゃ学費が違いました。だけど安いから龍谷行くっていう話にならないですよね。大阪の人きっとみんな近大入るんですよ。で、近大正直校舎も綺麗で設備も非常に良いですし、まあ学費の元は取れるんじゃないですか。高いって思う人はもう正直他の大学行けばいいわけです。ということで、で、まあ、あと近畿大が随分高いなという印象はあるんですけど、でも江南だってカンカン同率全部より高いですからね。まあ、江南も校舎綺麗ですけど、でこれをその10万20万なんて誤差の範囲だって言えるご家庭ばっかじゃないじゃないですか。だからやっぱり高いからダメってわけじゃないですよ。ただちょっと共産と龍谷が安すぎる気もするけれど、まあ、大学側が設定してるんですからこれでいいんでしょうね。ということで、その別にどっちがいいとかじゃなくて、複数の大学を選んでどこに入ろうっていう時にはこのように学費を比較すると意外と違いますよと、まあ、それを理解した上で自分が入った大学でしっかり勉強をしてください。以上、関西私大学費安い対決でした。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。いいねとチャンネル登録をぜひお願いします。またメガスタの LINE にご登録いただいた方には大学受験に役立つ特別なプレゼントを進呈します。相談や質問も LINE で受け付けています。詳しくは動画の下の概要欄をご覧ください。